はい、こんにちは、ルキです。今回はですね、ちょっと話を始める前にですね、先日初めて僕のコーチングを受けてくださった方ですね、コーチングを受けてくださった方から嬉しいメッセージをいただきましたので、そちらをご紹介したいと思います。ロキさん、メールありがとうございました。感動しました。これまで理想の自分をイメージすることすらできない状況にありましたが、今から人生を変えます。中略、ロキさんに出会えたことに感謝します。自分がロキさんを引き寄せたことができたことに感謝します。ありがとうございます、ということで、非常にですね、嬉しい内容のメッセージをいただきました。で、細かいことはですね、ちょっと伏せさせていただきますが、この方はですね、ご自身でもすでにある程度ですね、収入があると、自分の事業をされていて、すでに収入がですね、何十万とある状態の方なんですね。いわゆる稼げている人ということですね。で、金額自体もね、普通に聞けば、あ、それぐらい稼げてるのはすごいですねというぐらいの金額をすでにもう稼がれている方なんです。で、その方がですね、僕のチャンネルを見ていただいて、やっぱりですね、自分の人生についてもう一回振り返ったというか、もう一回ですね、考え直すきっかけになったということで、自分のね、人生を稼ぐだけではなくて、いろんな意味で変えていきたいという中で、やっぱり潜在意識のね、ことの勉強っていうのは非常に重要だというふうに感じていただいて、それでですね、僕の方にですね、直接連絡をいただいて、で、コーチングしてくださいという話になりまして、実際にね、1回目の講義をさせていただいたという運びになります。はい。でですね、自分がですね、こうなりたい、ああなりたい、皆さん持ってると思うんですよ。夢やゴールっていうのは必ず持ってると思うんですけど、やっぱりですね、なかなかね、自分の理想としている状態になることができないわけですよね。おそらく世の中の9割以上の人がですね、現状と夢とのギャップにね、ずっと悩み続けて、一生を終えるんじゃないかなっていうふうに思うんですよ。で、じゃあ逆にね、残りの1割未満の人ですよね、下手すると99%の人が夢や目標を手にすることなく人生を終えていく中、残りの 1% の人っていうのはどんどん夢や目標を達成していくわけですよね。で、この違いって何なのかっていう話になるんですけど、その違いっていうのはですね、やっぱり自分が夢や目標を叶えたいと思うじゃないですか。で、その夢や目標を叶えたいっていう意思では思うんですよ。意思、要は理解できる範囲、自分が考えられる範囲で、ああなりたいな、こうなりたいなってみんな思うんですよね。大なり小なり絶対に一回は思ってるはずなんですよ。ただなぜじゃあその状態に自分がね、1年後、2年後、10年後ってなってないのかっていうと、自分がその状態になることを自分で阻止してるんですよね。自分が夢や目標に近づくって思ってるのにもかかわらず、自分が夢や目標に近づくことをブロックしてるんですよ。これをメンタルブロックっていうふうに僕は言ってるんですけれども、常に人間っていうのは意思と潜在意思の間で揺れてるんですね。綱引きし合ってるんですね。意思が前に進みたいと思ってても、潜在意識が後ろに進みたいっていうふうに思ってれば、全く前に進むことができないってことなんですよ。綱引きしてる状態なんですね。だから何が優先されるかっていうと、今の現状が優先されるということになるんですね。なのでやっぱり意識と潜在意識の方向性っていうのを合わせていく必要があるんですね。で、これが一番楽というか、楽っていう言葉を使うとね、語弊を生む可能性もあるので、一番スムーズにいくんですよ。無駄なことにエネルギーを使ったりとか、自分がね、本来は必要ないなって思ってることをなぜかやってしまうとか、そういったことをね、結局時間がかかるわけですよ。そういう無駄なことをやってるってことは。で、その無駄な時間っていうのが一番人生にとって必要のないことであり、自分の夢や目標を達成しようと思った時に一番壁になるわけなんですよね。で、人間ね、皆さん共通してね、与えられたものっていうのは時間なんですよ。
時間なんですね。1日24時間っていう時間は共通して与えられた時間じゃないですか。それ以外のものっていうのは正直平等かっていうと不平等なわけですよ、うん、不平等なわけなんですね。で、まあ、もちろんもっと厳密に言うと、まあ、時間っていうのは寿命っていうふうにするならば、もちろんですね、まあ、その生きられる期間を時間とするならば、当然それがね、人によっては時間の長さっていうのが違うので、そこを言ってしまうとね、平等じゃないっていうふうに突っ込まれるかもしれないですけど、1日単位で考えていけば必ず24時間っていう時間を過ごしているわけですよ。みんな同じように1日の単位、24時間っていう単位をいただいて、そのね、朝起きてから寝るまでっていうのを、時間を使うわけじゃないですか。で、夢とか目標を達成しようと思った時はもう本当にそのことに集中するしかもう方法はないんですね、うん、なんとなくね、まあ、例えばお金を稼ぎたいって思ってる夢があるとするならば、お金を稼ぐために時間を使っていかなければ絶対にお金を稼げるようにはならないんですよ、うん、で、余計なことをやったりね、お金に稼ぐっていうこととは全く無縁のことですよね、に時間を使っていたら当たり前ですけど稼げるようになるわけないんですね、まあ、例えば毎日テレビばっかり見てますと、で、テレビばっかり見てたらいつの間にかお金が増えましたなんていう話って一切ないですよね。一切ないんですよ。で、例えばじゃあ瞑想がいいですよって言ってね、引き寄せの法則でありますけど、瞑想がすごくいいという話を、その断片的な話だけ聞いて、じゃあ瞑想を実際に毎日取り入れますと、で、瞑想をねやってるんだけれども、瞑想だけやっててもお金って稼げないんですよ。なんでかっていうと、お金を稼ぐ行動をしてないからですよね。瞑想だけしてる人がお金持ちになりましたっていう話ってないんですよ。その人も必ずお金を稼ぐための行動っていうのを間違いなくしていて、そこに瞑想っていうものを取り入れたからさらにいい状態になるっていうことなんですよね。だからその稼ぐための、ね、方法だったりノウハウっていうのもそうなんですけど、やるべきことをちゃんとやってるかってことなんですよね。お金を稼ぐっていうことのために必要なことをちゃんとやっているか、で、それ以外の余分なことですよね、自分のこだわりだったりとか、自分がこれが好きだからとかっていうことを重視して稼ぐっていうところからね、ちょっとずれてしまっているという状態になると、当然ですけどお金っていうのは稼げないんですよ。たとえそれが稼げるノウハウ方法、それがたとえ稼げるノウハウ方法を教わったとしても、してもですよ、自分の中の解釈でちゃんとその中身をね、自分の中で解釈してお金を稼ぐっていうのはこういうことなんだと理解した上でそのノウハウを使っていかないと、結局本来ね、こうすればお金が稼げます、例えばカメラで言ったら出品数を増やせばね、お金が増えますよ、売りやすくなりますよっていう、これも事実なんですよ。明らかにもうこれは揺るぎない法則であり事実なんですね。で、これはもう大手のカメラ屋さんもやってることじゃないですか。在庫1個のお店ね、在庫1個しか持っていないお店ないですよね。リアルビジネスで言ってもネットの世界で言っても、ね、お店でね、たくさん商品が売れて利益が上がっているお店はどういうお店ですかって言った時に、商品を1個だけ出しているお店が一番売り上げを上げてるんですって、そんな世界ないですよね。あるとすればですよ、あるとすれば本当に超高額の、例えば時計とかね、あるじゃないですか、1本何億ってするような時計を、限定でね、数を限定して売るというやり方にすれば売れますよ、もちろん。それはそれなりのブランディングとか、それ以外にものすごい資金を投入してね、お金を投入してそこに希少性っていうのを持たせた場合にはそうやって売れていくんですけど、それなしにですよ、ブランディングもなし、希少性もなし、そういった状態で物がね、同じようなものが ありふれてると、世の中にありふれてると言った場合は、当たり前ですけど、そのものそのものにね、価値がね、その一歩数億円する時計ほどないわけですよね。そうすると何で勝負しなきゃいけないかっていうと、数で勝負しなきゃいけないっていうことになってくるわけなんですよ、だからちゃんとね、数を限定して数量を限定して値段を引き上げて、それで稼いでいる、要は利益を出しているっていうものに関してはまた別の法則が働いているので、別のね、理由があるというか、しっかりとしたもう明確な理由があるわけですよ。だから数を限定しても売れるってことが起きるんですけど、僕たちみたいにね、どこかから商品を仕入れてきて、でその商品っていうのは別に自社製作でもなければね、
他のところから仕入れてきたわけですよ、うん、でそういったものっていうのは流通量が非常に多いわけですよね。そもそもの流通量っていうのが、で流通量が多いものっていうのは当然希少性っていうのは下がるわけですよ。希少性が下がるっていうことは当然ね、数をね出していかないとやっぱり売れないんですよね、うん、希少性が少ないのに1個しか出しませんって言ったらね、他で買いますって話になって終了なんですよね、うん、だから家電量販店だって、世の中にね出ている商品っていうのはものすごい数をね在庫して持ってるわけじゃないですか、うん、だからこういうふうに、僕らがね、やっているビジネス、まあ、自社製作で希少性をブランドイングして、希少性を上げてとかっていうことじゃなくてね、どこかから仕入れてきたものを販売するっていうことをやっているビジネスの場合っていうのは間違いなく商品数がものを言うんですよ。 100% ものを言うんですね。だから商品数を並べれば売れますと、一つのその要素ですと言った時に、商品数を並べることよりもまた別のことにね、ちょっと力を使ってしまってそこがおろそかになっていると、うん、いう場合だったら当たり前ですけど売れないわけですよね。売れないっていう現象が出てくるわけですよね、うん、だから売れないんだったらもっともっと商品数を上げてみようとかね、例えば10個置いても売れないんだったら20個置いてみようとか、20個置いてもダメなんだったら30個置いてみようとか、で30個ダメなんだったら40個置いてみようと、で40個でね例えば資金がきつくなってきたと、そしたら40個置くためにはどうするのかっていうことを考えていくわけなんですよ。今の自分の資金の限界が、まあ、例えば30個だとして、で残り10個をプラスしようと思った時に、じゃあどうやったらね残りの10個をプラスできるんだろうかっていうふうに考えていくのが成功していくための考え方なんですね。要は成功するためにはこうですよっていうふうに伝えられたことに対して自分がそっちの考え方に合わせていくようにするというのが正解なんですよ、うん、なのであの夢とかね目標を持った時に必ず自分の中でね、いろいろ考えると思うんですよ。そこ夢と現状と夢っていうのはそこが乖離してるから夢とか目標っていうわけですよね。現状の内側にあることを夢ですなんていう人いないですよね。現状からどうしても達成できないようなことだから夢とか目標なわけですよ。ということは確実にここに、ギャップがあるわけなんですね、うん、差があるわけですよ。この差をどういうふうに埋めていくかなんですよね、うん、でもちろんね人間の脳の機能の話よくしますけど現状にいたがるわけですよ。人間っていうのは常に今に執着して、今というか、まあ、もっと言えば過去なんですけどね、過去に執着して今の現状から動きたくないっていうのが人間なんですね。で夢とか目標っていうのはもっと遠くにあるわけなんですよ。遠くというかギャップがあるわけなんですよね、そこにたどり着こうとしたら。ということは現状過去を捨てて未来の方にね、常に意識を持っていってないと常に自分っていうのは無意識中に現状に引き戻されてるってことなんですね。でしかも巧妙に自分には気づかないように巧妙に現状に縛られるような行動を取り始めるんですよ。うん、面白いぐらいに、こうなりたいと思ってるのに、今までと同じような行動を取り始めるんですよ、まあ、例えば禁煙したいと思ってね健康を手に入れたいっていう夢があって禁煙しますと、言った時に、1日2日は、ね、タバコを断つことができても3日目4日目でもタバコを吸ってしまうと、これ明らかに過去に引き戻されてるわけですよね、うん、で何回も何回もそれにチャレンジするんだけれども結局はタバコを吸ってしまうと、うん、これは明らかに、でも禁煙できている人もいるわけじゃないですか。 100% 禁煙ができないっていう世の中ではないですよね。禁煙できている人もいるわけなんですよ。でも禁煙できない人っていうのは結局過去の自分に引き戻されているということになるんですね。でもちろん過去になぜ引き戻されるのかっていう原因もあるんですよね、うん、まあ、それはその辺はコーチングを受けていただいている人に限定で話をしているんですけど、なぜ過去に自分は影響を受けるのか、なぜ過去にね、自分が影響を受けて引き戻されてしまうのかっていう話はね、すごく大事なところ で本当にね未来を見ていかなければならないのに無意識的に過去に戻されてしまうので自分では絶対に気づけないんですよ。絶対気づけないし、まあ絶対とは言い切れないですけどね、そういう勉強していってある程度自分の行動とかを客観視できるようになったら分かるようになってくるんですけど、そういう意識がね、勉強とかも全く知らず無知の状態で、日常生活を過ごしていてももうなんとなく戻されますから、稼ぎたいと思っても稼がない行動をしてしまったりとか、ね、そういうことになってくるんですよ、うん、だから最近の僕の、ね、カメラのコンサルの方でもね、生徒さんが今まではね稼ぎたいっていう風な夢を持っていたにもかかわらず全然稼ぐための行動を取ってなかったっていう方いるんですよね、
で、その方っていうのはずっとそこで悩み続けてたわけですよ、ノウハウは教えてもらってると、だけども自分で実践することができないということで、悩み続けてたわけですよね。で僕は もちろんノウハウは、ね、提供してますし、考え方もどんどん提供していったわけなんですよね。そしたらある一定のところで、自分の方向性っていうのが、自分は稼ぎたいと思ってるのにやってる行動っていうのは全く稼ぐ行動してないっていうことに気づいたわけですよ、である一定のところでその方向性っていうのが潜在意識とね、意識の方向性っていうのが同じになったわけですね。自分が意識で稼ぎたいって思ってる方向に潜在意識も動き出したということなんですよ、なのでこの意識と潜在意識の方向性を一致させるっていうのは非常に重要なことであって、で、自分がね、こうなりたい、ああなりたいって必ず思ってるはずなんですよ。もう前もこれね、夢や願望を叶えようと思った人へっていうね動画だったと思うんですけど、そのね動画でも話してるんですが、本当に小学生レベルとかもう幼稚園とか物心ついた時から僕たちは夢をね描いてるんですよ、こうなりたいな、ああなりたいなっていうのは間違いなく思ってるんですね。なぜなら自分っていう人間以外の人たちがこの世には存在しますよね、自分一人だったら比較するものがないので、ああなりたいこうなりたいも思うことってないんですよ。だけど僕たちって一人じゃないじゃないですか。世界には僕人間以外、自分のね、自分以外の人間が存在していて、自分とはね、違う、要は比較して全く違う人たちが世の中に存在するわけですよね。で、それを見た時に、あ、こうなりたいな、ああなりたいなって思うのはごく自然なことなんですよ。ごく自然なことなんですね。だから間違いなくね、もう赤ちゃんの時から一人でね、ここまで大きくなりましたっていう人は別だと思いますけど、そんな人って世の中に一人もいないわけですよね。必ず何もできない状態の時は誰か育ての親っていうのがいて、ご飯を食べさせてくれて教育をさ、ね、してくれて、それで育って今があるわけですよね。ということは絶対に何誰かしらの影響っていうのは 100% 受けて成長してるわけなんですよ。で、一人親とね子供だけで成長しましたっていう人も今の時代はおそらくいないと思うんですよ、ほとんどの確率でね。っていう場合は多くの人と触れてるはずなんですよ、今までね。まあテレビでもいいですよ、テレビとかで、まあね、自分以外の人を見るとかでもいいですし、何らかしらの情報を得て自分とは違う何かっていうのをね、違う世界を生きている人っていうのを影響を受けてるはずなんですね。ということはそうなりたいなって思うっていうのはもうごく自然なことであり、誰しもが絶対にそれは一回は思ってるはずなんですけど、その夢をね、あ、自分は A さんみたいになりたいっていうふうに思った時にギャップがあるわけですよ。自分は今の現状にいて、で A さんっていうのはものすごいね、高いところにいるような感覚になるわけですよね。心理的なギャップが生まれるわけなんですよ。で、まあ、もちろんそれは現状もね、全然違う生活をしてるわけですよね。でその時に、まあ、明らかにね、あ、こうなりたいって思って、本当に本心でこうなりたいと思ったら絶対に胸がワクワクしてたはずだし、思い描いたらなんか一日がすごい楽しくなったりとか、そういうことって絶対あったはずなんですよ。だけどほとんどの人がそうなれない、理想としている状態になれないっていうのは最初に喋った通りですね、自分っていうのが今の現状に引きずられてしまって、そのねギャップを埋めることができないということなんですよ。要は常にその人みたいになるんだっていうことでね、その人自身になることは不可能ですけど、その人と同じような生活スタイルとか、その人と同じようなことをやっていくとか、そういうことは可能ですよね、可能なだと思うんですよ。でそう思った時にそこにねたどり着く前にほとんどの人がもうやることすらもしない、見ることすらもしない、ああなりたいなで終わってるってことですね。で頑張ってじゃあそこまで行くんだって努力し始める人なんてものすごい極少数でしょうし、そのごく少数のやっと動いた行動したっていう人ですら諦めてしまうわけなんですよ、半ばでね。まあそういうことなんですよね。まああまりにも自分とね、その夢や目標のギャップがね乖離していればしているほど、やっぱりそこで自分の今のね現状と比較しますから、どうしても無理なんだって思ったらね諦めてしまうと。で本当に無理だと思うことって人間思い浮かばないんですよ。そもそも本当に無理なことをやろうとするっていうのはまずそれは考えられないんですね、人間っていうのは。まずありえないんですよ。例えば、まあ、夢でね、前も話しましたけど、背中から翼を生やして自分は空を飛べるようになりたいんだってね発想する人、まあ小学生とかね
わかんないですよ、中学生ぐらいまでだったらもしかしたらいるかもしれないですけど、その夢を本気でね叶えたいと思ってる人がね、うん、でもどこかで気づくわけですね、絶対にこれは不可能なんだと、100% 無理なんだってことに気づくわけですよ。で 100% 無理だっていうふうに悟った瞬間に、人間っていうのは そこに対する夢っていうのを描かなくなるわけなんですよね。だから夢を描き続けられてるってことは、ああなりたいな、こうなりたいなって今でも思えてるものっていうのはもしかしたら叶うかもしれないっていう夢なんですよ。間違いなく叶う可能性がある夢ってことですよね。そういう夢しか思い描き続けることできないので、だから今思い続けられていることで、たとえそれが今の現状とものすごいギャップがあるように感じたとしても、それは叶えられる確率が非常に高いものだってことなんですよね。だから常にそこに意識を持っていくようにして、自分がね現状に意識を持っていくんじゃなくて、夢や目標の方に意識を常に向け続けることによって、その差っていうのは徐々に埋まっていくようになってますから、ね、何ができないのかっていうと、やっぱりそこに意識を保ち続けられない、要はその夢や目標の方に意識を保ち続けられなくて、すぐにね現状に影響を受けてしまうから、過去とか今にね、今から抜けられないと、よって夢や目標は叶わないっていう風になってますから、うん、あの本当にこの原理原則というか、こういうのもちゃんとね知った上で自分のね今の現状を知るというのが非常に大事になってくるのと思います。で今回メッセージいただいた方もね、今まで自分のね理想の状態っていうのをイメージできない状態だったと、うん、今イメージしたとしてももうすぐ諦めるような状態だったってことなんですよね。でも今から人生を変えますっていうふうに言い切ってるわけですから、これっていうのはもう気づいたわけですよね。あ、自分はね、今まで何らかしらのブロックが入ってたけども、うん、おそらく、うん、潜在意識上にねそれを叶えさせないようないろんなね、記憶っていうのが蓄積してたわけなんですよ。その記憶が膨大な、ね、力を発揮して、絶対に自分がこうなりたいと思ったものを阻止してくるんですね。思いっきりもう止めてくるわけなんですよ。だけどそれを僕がね、話をすることによって、そこの部分を解除したことによって未来が見えたって話なんですよね。だからこうやって潜在意識の状態、本当にこうなりたいって思ってることをどんどんね、もうそっちの方向にね意識と潜在意識の方向性を合わせて進んでいけるようにすると、それだけでもエネルギーものすごい出てくるので、そのエネルギー量って半端じゃないんですよ。もう全身が身震いしたりとかね、鳥肌がずっと立ったりとか、もう涙が出てきたりとかね、体に反応として現れるんですよ、何かしらの反応が。だから確信になるんですよね。あ、これは間違いないと、うん、頭で考えてるだけだとそれっていうのは分からないんですね。知識で何かの知識を入れて、あ、そうなんだって学ぶのと、実際に体感覚でなんか身震いがしたとか、考えるだけでなんかゾクゾクするとかね、ワクワクするとか、もう感動して涙が出てきたとか、もう何かしらの体に反応が起きますから。ただ その反応が起きた時っていうのはもう確信になるんですね。なぜなら体感してるからなんですよ、うん、頭で考えてるんじゃなくて体が反応しちゃってるんで、それっていうのは間違いないって気づくんですね。だからもうこの方も間違いなく気づいてるんですよ、本当の意味で気づいたんですね、うん、だからそういう状態、もう体に出るっていうことがね、まあ一番わかりやすい反応、感動したとかっていうのもそうですけど、心が動いたってことですね。心が感動したっていう言葉を使うっていうのはなかなかできないわけですよね。映画を見たってなかなか感動することできないじゃないですか、うん、日常生きてて感動することってなかなかないですよね。でも感動したっていう言葉を使えるってことは、何らかしらの反応が体で起きたってことなんですよ、間違いなく。言葉にはこういうふうなね文面ですけど、間違いなく人生を変えるっていうふうに思ったってことは、体の中で何かが変化起きたんですよね。間違いなく感じたんですよ、何かを、うん、それを体感したってことなんです、うん、なので、こういうね、まあ、自分の理想とする夢や目標とかねっていうのを達成しようと思った時に、自分はできるんだっていうふうに思うことはすごい大事だし、それを体感覚でね感じるってことはものすごい大事なことなんですよ。うん、ただただ言葉でね自分はできるんだって思うのもすごく大事です。大事なんですけど、それが本当にできるかもしれないっていう風に体感覚で感じた時ですね、ゾクゾクしたり涙が出たり身震いがしたりワクワクしたり、これですね、これが起きた時っていうのはもう本当に人生変わり始めますよということのサインなので、もう行動も変わってるはずです。次の日から明らかに行動が変わります。で、行動が変わるってことは今までと違う結果が必ず出てきます。この世はそういう法則でできてます。うん、行動が変われば結果が変わるっていうのはもう法則ですよね、これ間違いなく、うん、
もう原因と結果っていう、ね、法則があるわけですよ。これ結びついてるわけですよね、間違いなく。だから結果が、結果を変えたいならまず行動を変えるんですけど、行動を変える前にまず心理的なものですよね。心理的なものを変えていかなかったら行動も変わるはずがないので、だから僕は今ここをすごく、ね、大切にしているということになります。はい、でぜひですね、今後もですね、人生どんどん変えていっていただけたらなというふうに思ってますので、まあ、今回こういうね、嬉しいメールをいただきましたので、ちょっとシェアしてみようというふうに思いました。はい、今回はこれで動画は終わりになります。最後までお聞きいただきありがとうございました。でもし今回の動画がですね、何かのためになったということであれば、グッドボタンの方をぜひよろしくお願いします。で、チャンネル登録いただきますと、新着動画っていうのが漏れなく見れるようになってますので、ぜひチャンネル登録の方もですね、ぜひよろしくお願いします。はい、そして、動画のね、下記にメルマガの登録 URL がありますので、そちらの方に登録していただいて、僕にメッセージいただければね、何かしらのね、コミュニケーションでも取れますので、ぜひ登録の方もよろしくお願いします。はい、それでは長くなりましたが、最後までお聞きいただきありがとうございました。感謝いたします。